突然だが転校生を紹介する。今日からこの学校に通うことになりました。竜髄はスレイブと申します。凡庸過当な方々に時間を浪する趣味はありませんので、特によろしくしていただかずとも結構です。それから覚えておいていただきたいことが一つ。私はナオト様の所有物です。何言ってはる。皆さんこんにちは。今日からかなでさんの学業補助ペットとしてお勉強するショコラと言います。皆さんよろしくお願いします。ペコリ。ショコラ出ていけ。なんでですか。いいから。かなでさんあまりにも冷たいです。四十八手までやった仲だというのに。違う、くすぐり四十八手だから。そんないかがわしいもんじゃ。北海道から転校してきた江戸森のぞむさんです。みんな仲良くしてあげてね。それじゃあ江戸森さんの席は。私の席、コウタの隣。え私の席だ、だから私のそれじゃあ授業始めます。校則違反。今日はみんなに転校生を紹介する。入ってきなさい。いつもニコニコマヒロさんの隣に入よるコントニャルラカホテプ、お呼びとあらば即誕生。呼んでねえよ。悲しい。いくら護衛するためとはいえ、まさか転校してくるとは。ジョブ。はあ、そのフィアキューブリックと、よろしく。超綺麗、超可愛い。あの監督とは関係ない。こう言えばいいのか、春秋。まちロスから転校してきました、ブルージーフルージーです。イジーって呼んでください。イジー、かわいい。正義くん。はーい、シリア大塚って言います。え、嘘。この前来日した全米アイドルの。シリアさんってそんなに有名だったのか。なんで知らないんだよ。見つけちゃった。ダメです。タケル様は私の許嫁なんですから。なら、タケル君は私のステディにしちゃいます。タケル、てめえ何人も何人も。千鶴一筋、私しか見えてないんだから。スケコマシはただの噂。うん、そうかもね。コータ。お、ちょっと、コータくん、これはどういうことなの。けだもの、まさにけだものの嵐だわ。お山田くん。まずは自己紹介してもらうから。うれ、DL レイフォード。じゃあさ、リーエレちゃんとグレン先生って知り合いっぽいし、一体どういう関係なんですか。グレンは私のすべて。私はグレンのために生きると決めた。もう死んだ。グレンさんが。ちょっ、お前何言っちゃったの。今日は大事な知らせが2つある。1つ目は転校生の紹介。レイラ・オバーロックです。ん、知り合いか。はい。じゃあノルの隣に。よろしくね。よろしく。ずるいですよ、ノルばっかり。エマさんとも仲良くしてるのに。静かに。皆さん、ボンジャールナ。エリカ・ブランデッビです。まず最初にご説明しておきます。私にはもう将来を約束した人がいます。それはあの人、草薙五道です。五道、お前モテないふりしてこっそりか。
抜け駆けなんてすっかり騙されたぜ。イタリア美少女なんて未次元でもありえない。ヴァンシリアナイズ、何のつもりだよ。ララ、いきなり転校してくるなんて。だっていつもリトのそばにいたかったんだもん。とにかく学校では絶対に目立つような行動はすんなよ。いいな。はーい。そうね、ただならぬ関係とだけ。大体あんた正義をストーカーしてた子でしょ。何が目的なのよ。正義みたいに主人公っぽい人間は海で泳ぐもんだろ。ほら行ってこい。すいません、ちょっと事情があって遅れました。私、あいつの隣がいい。じゃあ、遠山くんの隣は神崎さんってことで。いや、その先生、いい子、分かった、分かっちゃった。これフラグバッキバキに立ってるよ。ああ、ことはつまり、いい君が彼女の前でベルの踊るような何かをしたってこと。なるほど、つまりは恋愛中と。あのな、これからはいつでも一緒にいられるわね、コド。イタリア美少女なんて未次元でもありえない。ヴァンシリアナイズ。間違えるわけないでしょ。私とゴドウはすでに一夜を共にしてる。今私はあいつと一緒に住んでいて。同棲だと？馬鹿げている。院長さんまで。リト、どこ？リト、見つけた。何してんだよこんなところで。学校ってどんなとこなのかなって見に来たの。おいリト、誰だよその子。私はリトのお嫁さんです。お前、サイレンジ一筋だとか言ってたよな。いや、待て、あの人、わかる。本当だな。その子、魔術競技祭の時のリエルだよね。心強いです。これからよろしくお願いしますね。うん、任せて。グレンは私が守る。あ、俺じゃねえ、守るのはルミア。この金髪の可愛い可愛いルミアちゃんな。オッケー。やめて。言っておくが、お前自分の任務とか正体とかバラすんじゃねえぞ。絶対だ、絶対だからな。バカエリカ、何やってんだ。ここは教室だぞ。無垢な赤子のように甘える私をあんなにも可愛がってくれたじゃない。草薙さん、マリアさん、この健全なる学び屋でまたそのようなハレンチな行動を。どうぞ。
まひろさん。何これ？まひろさんのために用意した愛情たっぷりの愛妻弁当です。いや、いいよ、パン買って食べるからさ。食べてあげなよ、女の子が頑張って作ってきたのに。にゃるこちゃんがかわいそう。わかったよ。ありがとうございます、まひろさん。